どうも、トーザルです。はい、ということで本日もこちら雑談動画をお送りしていきたいと思います。この動画ではね、私が日頃感じてること、思ってること、考えてることを、ベラベラと喋っていく動画でございます。最近毎日上げております。コメントでね、どうする、自分語りが過ぎるぞと、ええ加減にせんやみたいなコメントもいただくんですが、この雑談動画に関しては、スタンスは一貫して、私が考えてることを一方的に話すっていう、動画にしたいなと思っております。で、今日はその理由とかも含めて話していきたいと思うんですが、人間ってね、取捨選択をする生き物だと思うんですよ。それまで生きてきた経験とかを含めて、他の人の意見とかを聞いた時にね、あ、これは最もだなって思ったり、いや、これはさすがにちゃうやろみたいな、皆さんもいろいろ話を聞くとあるじゃないですか。例えば私が今こう雑談をいろいろしていて、毎日雑談してますよね。あるテーマにおいては、あ、最もだなって思うこともあると思うし、あるテーマにおいては、いや、ドズルさん、それはさすがに違うんじゃないのみたいな、そういうテーマももちろんあると思うんですよね。それも含めて私はそれが正しい聞き方だなと思っていて、全く一緒ってありえないんですよね。どんなに偉い人、どんなにすごい人でも、やっぱり人それぞれ生き方が違うし、考え方も違うんで、全くこう考え方がマッチする、全部最もな人っていないと思うんですよ。この地球上に私とドズルと同じ考え方を持ってる人一人もいないと思うんですよね。で、私がいつもベラベラ喋ってることに関して、やっぱ取捨選択をしてほしいですね。ちゃんと聞いてて、あ、これ最もだなって思う意見はその人のこう考え方の一つに取り入れてほしいし、これは違うだろうっていうのは、ちゃんと捨ててほしいんですね。っていうのも、やっぱりそうやって取捨選択をしていくと、人間としてのね、こう考え方の厚みが出てくると思うんですよね。逆にインプットをしない人間とか、取捨選択をしない人間っていうのはすごくね、薄い人になる気がします。これは別になんか誰が薄いって言ってるわけではないんだけど、こういう考え方を持つことですごくね、いろいろ考え方が、私は経験則的に豊かになったので、ぜひ実行してみてください。これすごい抽象的な話をしているようで、若い時ってね、私若い時そうだったんですけど、自分の考えとは違う考え方は悪だと思ってたんですよね。結構な人思ってると思います。自分と違う考え方をしている人たちは悪だ、悪い、批判しなきゃって思うし、あとね、発想とか考え方ってゼロから生まれるものだと昔は思ってたんですよね。ただゼロからこう素晴らしい発想を生む人ってそんなにこう世間には多くなくて、ほとんどの人はね、やっぱ他の人が言ってることの中から、あ、最もだなって思うものが、集まってその人の個人をこう形成すると思うんですよね。ちょっとなんか難しい言葉使ってるようであれだけど、だから、ドズルの雑談動画はいつも聞いててね、あ、これは最もだなって思う意見に関しては、皆さんのね、こう一つの考え方のこう引き出しに一個入れてほしいし、これは違うなって思うものに関しては別にスルーしていただいて、構わないかなと。で、そういうインプットっていうか、そういういろんな人の意見、自分とは違う人の意見だったり考え方をたくさん聞いて、その中で自分のね、今まで生きてきた人生の中での、経験に基づいて、これは最もだ、これは最もじゃないって、取捨選択することによって、その人の考え方が豊かになるし、人間としての厚みがね、出てくるんじゃないかなと思っております。私も YouTube をずっと、ここ数年やっていて、他の人と喋る機会っていうのがやっぱ普通の仕事してる時より減っているので、そういう意味ではインプットが足りないのかもしれないんで、今後もね、積極的に本読んだりとか、他の人のこう考え方とかをたくさん聞いて、取捨選択してもっともっとこう考え方を豊かにしたいなとは思っているんですが、やっぱネットの世界はね、特にやっぱりこう情報がたくさん余ってるというか、情報がたくさんこう行き交ってる上に、やっぱりこう自分の考えとは違う考え方は悪だって思ってる人とか、自分とちょっと考え方が違うとね、すぐ批判したくなっちゃう人とか、あとはこうなんて言うんだろう、アンチになっちゃったりとか、いう人がね、多すぎてもったいないなと思います。単純に自分とは違う考え方に時間を使うよりは、自分と同じ考え方をどんどん取り入れて、引き出しをね、増やした方が、人生楽しいんじゃないかなと私は思います。これもまた私の一意見としてね、
聞き流す人もいてもいいし、もっともだなって思ってくれて、その引き出しにね、考え方の引き出しに入れてくれるのもまあよしかなと思います。ということで、今後もこの雑談動画は私の考え方とか思ってることを、一方的に喋っていくんで、その日その日でね、ああなるほどなって思った人は、なんか役立ててほしいし、参考にしてほしいし、今日の意見はなんか微妙だなって思った時は、動画に、別にねアンチコメントをせずに、そっと閉じていただければ、幸いかな。別にアンチコメっていうか、その批判的な声っていうのは別に嫌なわけじゃないけど、喧嘩になっちゃうからね、単純に。喧嘩せずに仲良く、ゆったり行きましょう。ということで、じゃあ本日の、雑談動画は、考え方についてかな、話していきました。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。